東南アジアとかアジア世界を表現できる3人でもあると思うので、バトル部東京のあの VS っていうんですかね、カズマさんとリキくんと3人で歌わせていただくコラボになってまして、僕自身あのカズマさんとリキくん仲良くなったではないですけどっていうのがタイな気がしてて、世界の活動をきっかけに今こうしてつながれたっていうあの一つの自分のスタートっていうかあるので、まあ今回の楽曲はすごいより気合も入りましたし、3人の雰囲気を感じていただけるんじゃないかなと思います。本当にジュニアエグザイル、ネオエグザイルの化学反応をぜひ楽しんでいただきたいですし、待っていただけたらなというふうに思います。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。よろしくお願いします。お疲れ様です。お願いします。お願いします。お願いします。